女性のいびき、放置しないで。女性はいびきをかかない、は間違いです。実は女性も、いびきをかきます。これらが原因で女性でも、いびきをかくことがあります。朝起きても疲れが取れない、日中眠い、それはいびきが原因かもしれません。そのいびき、当院で改善できます。こちらは実際に当院で治療をされた患者様のお写真です。治療によって塞がっていた喉奥が見えるようになり、呼吸がしやすくなったことで、症状を改善することができました。パルスアルティメットは、非切開で痛みの少ないレーザー治療です。いびきでお悩みの方は、ぜひネビュラクリニックへお越しください。